丸1週間暴走を続けるだと。好きね。なんだこの生意気な迷子。しつこくてな、浴びせてや。バカ、104年連れ添った頭の一つがこんなところで死ぬとは。そうか。アトミックザン。連続普通のパンチ。独力で倒せるようでなくては。ついてマシンガンブロー。かかってこい。ハモニ間違いねえ。ハードヘッド。
た今僕はただの足手まといなのか。ああ、その息だ、頑張れ。スタミナには自信があるんだろう。あと一発でも当たれば勝ちなんだ。ここから逆転なんてまさかそんなあるわけ。